こんばんは、若松村のチャンネルでございます。今日はね、夕方しても夜かな、19時半、まあ7時半からですかね、六本木のね、ミッドタウンの中にね、ライブハウスですかね、ライブレストランっていうのか、ビルボード東京っていう場所がありまして、そこでね、大西ありちゃん、それから、ゲストがね、相田翔子ちゃん、ウィンクっていうね、女性2人の一時、人気出た、2人組がおりましたですけど、まあ、そこの1人の相田翔子ちゃんですね、がゲストで、かれこれ9時過ぎまでですかね、行ってまいりました。いやー、でも、大西ありちゃんも大したもんだね。私がソニーミュージックアーティストの頃かな、その頃に、ソニーからは CD を出してなかったな。当時ね、T スクエアっていうグループがいて、それのマネージャーやってた青木くんっていうのがいて、青木くんがね、彼がなんか彼から紹介受けたかな、大西あるちゃんは。それで、いつ頃だ、ABEX から CD は出してるんですよね。で、今日なんかもね、すごかったなあ。あれ、もうビルの4階かな、ライブハウスが。ほんで、普通のライブハウスと全然違うからね、まあ、ライブレストランっていう、本当にもう、まあ、なんていうのも、こう、まあ、おしゃれな作りですよね。いろんなね、有名な、まあ、歌手の方とかね、それから野球選手とかね、それから政治関係の人とか、たくさん来てましたね。それからお花がたくさんあってね、まあ、でも大したもんだなと思って、私も、ね、そんな、関わりがあって、で、彼女から、まあ、ぜひ来てくれますかということで、まあ、招待を受けて行ってきたんですけれども、まあ、頑張ってるね。それとね、ピアノ弾きながら歌ったりしたんだけど、まあ、多彩なもんだね。やっぱりね、そうやって、まあ、なんていうの、以前関わりのあった人とかね、今の世の中になって、ね、引き続きなんか頑張ってね、本当に多くの方から支持されてるっていうね、そういうのを見て嬉しかったね。まあ、とにかくなんか元気もらったっていうのかな、頑張ってるなっていうふうに本当に、非常に心を打たれました。まあ、ぜひ一度ね、ビルボード東京、六本木のミッドタウンの中ですから、なんか機会があったらね、行ってみたらいいかなと思います。本当にね、素晴らしい場所でございます。まあ、そんなことで今日は、結構私もね、もう忙しくてどうにもならない、このところね、連日スケジュールなんだけど、まあね、時間を割いて行ってまいりました。またよろしくお願いいたします。ありがとうございます。